いやもうメンテナンスはね、僕あんまり好きじゃないんですけどね。今日もメンテナンス。こんばんは。スナップオンの工具を使い回せない Z です。いやスナップオンのね、工具持っててもね、使い回せない、使い切れないとね、意味がない。僕あんまり使いこなせるタイプじゃありませんので、今日はそのスナップオンの工具を使わなくてメンテナンスの方法をお伝えしたい、したい、お伝え。失敗。オートバイがね、古くなるとね、どうしてもインナーチューブがね、こう錆びてくるんですよね。自分もちょっと5年前ぐらいにインナーチューブ一度交換したので、まだ綺麗なんですけど、こう錆びさせない方法、錆びを遅らせる方法っていうのがありまして、このね、近くのホームセンターで買ったこの195円のこのシリコンスプレー、これをね、散布するとね、なんかいいみたいですよ。ということで、こうやって、ちょっと塗って、ウエス塗ってですよ。こう、拭いてやるだけでね、なんか全然、なんか、錆びるのが、なんて言うんですか。防げるということでですね。なんか、誰かのモトブログで見たもんで、早速実践ですね。こういうのはね、もう、いいものはパクってなんぼなんで、こうやってインナーチューブをね、こう磨いてやると、こう錆びがちょっと遅くなっちゃう。このメッキのとこ、川崎のこのメッキのとこもね、磨いといてやろうか。このライトのリムケースとかもね、まあこんな感じですわ。どうでした？ひろゆき Z のスナップの工具を使わずにメンテナンス動画。第1弾でした。ひろゆき Z でした。今ね、なんかカボチャで遊んでるみたいですけどね。ひろゆき Z はね、ちょっと、メンテナンスですよ。見てください、この 右が、こちら、タコメーターが、電球色。で、こっちが、中高色という、この、何ですか、このありさまは。ということでね、こう変えるのはまた大変なんですけど、ここを電球色の LED に変えていきたいと思います。やっちゃった感がありますからね。ステマ。このここでね、某オークションで購入した、T5 の電球色の LED。なんかかっこいいんですよ。ちょっと開けてみましょうか。このね、ブーブーマテリアルズさんのね、この T5 の電球色の LED、電球。これを購入しまして、これに変えていったら、電球色でメーターが揃うかな。スピードメーターのね、このメーター級はココとココなんですよね。なんで変えやすい位置にあるんで、まあ、変えます。上2つで照らしてたんですね。こんな感じ。こんな感じです。なんで T5 が使ってるのが、 T5 の電球12で、このハイビューで3で、このウインカーのところ、これが45678123456789が T5 の電球で、 T10 が12って入ってます。で、電球色を入れなかったので、ウインカーのこれいつもオレンジに光ってたのが、ちょっとウインカー鳴らしてみたいと思います。自分の鳴るんでね、音がちょっと黄色なんですよ。ちょっと分かりにくいな。こういう状態ですね。なんで、ちょっと黄色なんですよ。これも平井門先生にハイビームのね、このランプ付け替えてもらったんですけど。ありがとう先生。この電球を電球色に変えればいいんですよ。これをね、変えていきます。こちら2個を変えていくんですけど、このいいところは電極がない。
ないじゃなくてどちらにも行けるって書いてました。ブーブーマテリアルさんの LED9T5 に交換してみました。じゃあつけてみましょう。いきます。おお、明るい。ちょっとこれ期待で。それではね、スイッチオンしてみましょう。おっ、電球色、スピードメーター側も電球色に。うん、やっぱタコメーター側が明るいんかな。タコメーター側はやっぱ T10 なんで明るいね。やっぱ光量がちょっと T5 じゃ弱いか。一回電気消してみましょう。やっぱタコメーター側が圧倒的に明るい。でも同じ電球色になったんで、こちらも色はやっぱり色は前よりはマシになったかな。それでもやっぱタコメタ側明るいですね。タコメタ側の光量少し落とせばいいんだろうね。はい、あとはね、いろんなもん移植しましたね。伊勢神宮の鈴がここに移植されました。それくらいですかね。あとタッチアップでだいぶフレームの錆びてるとこ塗りましたね。はい、でフロントオークのねインナーチューブもね綺麗にシリコンスプレーでまた磨きました。で、まあ錆びさせない方としてはもう汚れをね、あの走った後に必ず取るということと、まあ湿気がもう天敵なんで、湿気乾燥させる、そしてまあ保護できるんであれば先ほどみたいなシリコンスプレーで保護すると非常に長持ちすると思います。はい、で小物入れがね入れれなかったところはこういう風に隙間がすごい空いてますね。なんか活かしたいですね、ここのスペースをね。もうシャボン玉のねブリザー取り出しがもう 丸見え。ここから ETC の電源取ってますね。漏れキャッチタンクうなうですね。でカーボンのサイドカバーもだいぶひびが入ってきたんで、ちょっとアルミ製に交換したいなとか思ってるんですけどね。はい、次回はね、動画にしないとは思うんですけど、ワックスかけたりして綺麗に外観も綺麗にしたいと思います。ご視聴ありがとうございました。ひろゆき Z でした。ここ塗ったから綺麗になったんですよ。タッチペンで綺麗にサビを取って、あのペーパーかけてサビを取って塗りましたからね。若返りました。はい、ひろゆきZモトブログナイトモードです。もう真っ暗ですね。まだそれでも6時10分なんですけどね。最近ね、吉村のこの電風メーターの、電池をね変えました。ボタン電池でね、CR2032 っていう方ですね。で今日はタンクのコーションマークも新品にしましたね。川崎純正なんですけどね、これ気持ちいいね。なんかこういうのが綺麗になると、もう寒くてたまんないんですわ。だから熱中症ケットは寒いわ。モバイルバッテリーの急速充電でまだ撮影できそうだね。